はい、それでは IP システムに不可欠な USF10IP シリーズに関しまして株式会社宝永 PLS 開発部天野よりご説明をさせていただきます。よろしくお願いいたします。まず製品説明の流れになります。IP と SDI の伝送方式変換製品の説明をさせていただきまして、その後フレームシンクロナイザー機能搭載の利点を説明させていただきます。その後 IP to IP の伝送規格変換製品の説明をさせていただき、最後に USF10IP シリーズ共通機能の説明をさせていただきます。USF10IP シリーズですが、USF212AS BS フレームに搭載するモジュール製品となります。 IP-SDI 伝送方式の相互変換で2製品、 IP to IP の伝送規格の相互変換で2製品で、合計で4製品をラインナップいたします。では最初に IP と SDI を相互に変換する USF10IP-SDI6-SDI12FS をご説明させていただきます。これらの製品は IP と SDI の混在システムへの対応を行うための製品となります。こちら画面の左側からイベント取材先となっておりまして、 ST2110 のシステムや ST2022 のダッシュ6のシステム、真ん中の回線を経まして右側にありますプロダクションの ST2110 のアイランドや SDI のアイランドと接続しているというシステム図になっております。この中で青色の点線枠 ST2110 や ST2022 のダッシュ6と SDI と相互に変換する箇所、IP のゲートウェイと書かせていただいてますが、こちらの製品のご説明になります。こちら簡単な仕様をご説明させていただきます。対応する IP 伝送規格としましては ST2110、2022-6、-8 になっておりまして、それらと 3G、HD-SDI と相互に変換するための機器になっております。こちら製品としては SDI の6と12、2つございますが、その名前の通りでして、対応する SDI の本数が異なっております。12に関しては最大でインプット6、出力6という形で、内部的には最大で12系統の相互変換を可能にいたします。一方で SDI6 に関しては送出もしくは出力だけ6本ずつでやるというような形で、もうシステムが決まっているお客様に対してメリットのある製品となっております。IP のインターフェースとしましては 10GbEthaSFP+が2ポート搭載されております。 ST2022-7 ヒットレスをサポートしておりますので、冗長の構成が可能となっております。制御に関しては Web の GUI NMOS IS0405、こちらはインバウンドでの制御に対応しております。また IGMP もサポートしております。続きまして弊社の IP ゲートウェイの特徴の一つでありますフレームシンクロナイザー機能を搭載している利点に関してご説明させていただきます。 SDI の入力側で使用する場合に関しては、中継先システムをコンパクトにするというところを目指しております。 SDI の送出機器、こちらが仮に非同期であった場合、変換する IP 先が S2110 の場合は前段で PTP に同期させるための FS 機器が必要になります。また PTP から BB、 こちらを生成するための機器も必要になりますので、本機器や配線、こういったものが増えてしまいます。ただしこれらを機器ではなく機能として包括しているのが USF10IP-SDI となっておりますので、不要な機器配線を削減することが可能になります。FS の機能に関しましては SDI の入力最大で6チャンネルございますが、それらすべてに対応することが可能になっておりまして、オーディオに関しては16チャンネル対応で、かつそれらはすべてサンプルレートコンバーター機能を搭載しておりますので、安定な同期の置き換えというものをサポートさせていただいております。続きまして SDI の出力側でフレームシンクロナイザーを使った場合です。この場合は最小の遅延もしくは高段のシステムに同期した SDI を出力するということが可能になります。右下の赤の点線で記載させていただいておりますが、 FS 機能に関しては選択式となっておりますので、 SDI の入力側もしくは出力側、最小遅延で出すために使用しないという形をユーザー様の方で選択することが可能になっております。はい、続きまして 4K 映像への対応となります。
同じモジュール製品であります USF106 ティコ 12G を入出力時に併用していただくことで、10ギガの帯域の中に複数本の 4K 映像を伝送することが可能となっております。弊社としては 4K 対応としてはこちらの方式を推奨させていただいております。続きまして ST2110 と ST2022 の IP 伝送規格を相互に変換するための機器 USF10IP TRC TRC FS をご説明させていただきます。こちらの製品なんですけれども IP 回線構築の悩みを解決するための製品としてラインナップさせていただいております。伝送規格、こちらの特徴を生かしたシステム構築を行いたいと考えていると思うんですけれども、回線系に関しては非同期でシンプルに構築ができる ST2022 の -6 が現在採用されており、逆に制作系に関しては同期系である ST2110 が採用されております。ただしこれら2つの異なる IP 伝送規格間では互換性がないという問題がございます。先に説明させていただいたような IP と SDI を相互に変換するゲートウェイを使用することでこちらを対応することは可能なんですけれども、機器や配線数が増えてしまうということがございますので、これらをワンパッケージにして IP to IP で変換できる装置を開発しております。そちらが USF10IP TRC と TRC FS となります。TRC に関しては PTP 同期である ST2110 と ST2022 の -8、それらを相互に変換いたします。 TRC FS に関しては非同期の規格である ST2022 の -6 との相互変換を実現しております。背面は非常にシンプルになっておりまして、それぞれの IP 規格に対して10ギガビットイーサの SFP プラスポートが2つずつついております。それぞれ ST2022-7 のヒットレスをサポートしておりますので、冗長構成は可能となっております。制御に関しては Web の GUI、NMOS での制御となっております。また IGMP もサポートしております。こちらが内部のブロック図となっております。左側から ST2022 の -6 の IP を受けた後、それをヒットレスで受信した後、2022のデキャップ処理をいたします。その後 PTP 同期信号にするためにフレームシンクロナイザー機能を使用しまして、その後 ST2110 でエンキャップし IP を送出するという形になっております。逆側、右から左にかけての点線に関してはそれの逆側のルートになっております。FS 機能に関してはオーディオ16チャンサポートしておりまして、こちらもすべてサンプルレートコンバーター機能を搭載しております。USF10IP シリーズの特徴をご説明させていただきます。まず一つ、豊富な監視機能を持っております。 IP は状況が見えにくいということから、詳細な監視機能を搭載させていただいております。エンキャップ・デキャップ処理部のエラーの監視や PTP のパケット状況の監視を行っています。また光ということで走行・受光レベルの監視、こちらに関しては UI 上で数値を可視化しております。これらの監視項目の中でエラーやワーニングを検知いたしますと SNMP によるトラップ発砲を行います。自由な VLAN タグ設定としまして、制御、PTP、センダー、レシーバーそれぞれに対して VLAN の設定が可能となっております。安全なメンテナンスのための機能としまして片寄せ機能をサポートしております。 Web の GUI 上からボタン一つで PTP、RTP を片側の SFP ポートに寄せて使用するということができます。こちらに関してはショックレスでの制御が可能になりますので、運用中での実行が可能となっております。最後に USF10IP シリーズの用途のおさらいとなりますけれども、 ST2022 と ST2110 の IP 伝送規格間の相互変換をするための機器として USF10IP TRC シリーズ、 ST2110、ST2022 と SDI との IP 伝送方式を相互に変換するための装置として USF10IP SDI シリーズをご用意させていただいております。これらの製品が皆様の今後の IP 化の一つの手助けになることを期待しておりますので、ご不明点があればぜひ弊社の方までお問い合わせお願いいたします。ありがとうございました。